順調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 。ねえこれ何？ちょっと待ってくれ！ちょっと待ってくれ！ちょっと待ってくれ！あれは栄光キャッスル。思ってたのと違う。栄光 GO！ どうも皆さんこんにちは。始まりました栄光 GO！ ということで今日もですね栄光に向かってゴーしていきたいと思います。どうぞよろしく。さあ本日は今日はですね、はい、狩野さんにぜひお伺いしたいことがありまして。何？狩野さんのマイテーマソング。おお、マイテーマソング。例えばマラソンをしてるときに頭の中でこんな音楽が流れてるとか。なるほどね。はいはい、ドライブするときにはこんなのを流したいとか、はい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 、そういうシチュエーションに合わせた狩野さんだったらこういう曲っていうのをですね。いいですね。はい、皆さんいろいろあると思うんでそれぞれ想像しながら。わかりました。ちょっと状況によってそれもちろん曲も違いますから。はい。お願いします。はい。まず、まあ、ちょっとざっくりしてますけど、テンションを上げたいときに聴きたい曲。なるほどね。まあ、めちゃめちゃ、あ、なるほどね。ポンと思いつくのは、やっぱりね、まあ、僕の大好きなラルク・アンシエルさんから、ドライバーズ・ハイっていう曲がありまして、はい、あの地平線に届くようにっていう曲が、もちろんテンション上がるメロディー、歌詞だし、で、あの MV なんかももうね、すっごい広大な大地をね、ラルクさんたちが車でこうね、銀行強盗した後にこうね、走ってお金をばらまきながらね、そういうイメージありますね。そういうイメージだったりとか、この曲がまた GTO の曲に使われてて、鬼塚先生がこの曲に合わせてもうね、この曲届くように大気圏を突破しようぜみたいな時に、鬼塚先生が丸赤丸ボロね、丸ボロのタバコを火つけて一口で全部スルっていうあのシーンなんかもうわすげー鬼塚みたいな、ああいう気持ちもやっぱ上がりますよね。悪のスタッフなんですか？悪のスタッフ、僕ボーイのドリーミングですかね。ドリーミング、どんなんでしたっけ？ドリーミング、ああ、ちょっとドリーミング、ドリーミングってやつね。ちょっと違いますけどね。確かに、ね、ボーイの1曲目って感じしますよね。世代だね、はいはいはい、ボーイは僕よりもちょっと上の世代なんですよ。確かに、うん、泣きたい時に聴きたい曲。そう、泣きたいってそうだな、いろんな泣きたい状況ありますけど、俺ね、あんま泣かないんすよ、はい、まあ、この YouTube チャンネルでも、はい、ねえ、カノエコは泣けるかみたいな感じでいろんなシチュエーションを気持ち作ってやりましたけど、はい、泣かないんですよ、本当に。ただ唯一、あー、あの時ちょっと涙にポロッときたなっていうのが、さだまさしさんのカカシっていう曲があるんですね。 あの歌詞ってどういうのかっていうと、元気でいるか、街には慣れたか、友達できたか、こう上京したやつをこう思う曲なんですね、はい、親の心情を歌った曲ですね。そうなんですよ、たまには手紙かけようみたいな、電話しろよみたいな感じの、ああいうのがなんかね、やっぱこう東京来た時にちょっと聞いた時に、あ、ちょうどあれかな、飛行機乗ってたのかな、飛行機乗ってて、でなんか懐かしソング特集みたいな JAL チャンネルみたいなのあって、それをなんか聞いたら寝ようと思ったら、俺初めて聞いたんですよ、そこで。じゃあなんか、ああ親の気持ちってこんな感じかと思ったら、なんかちょっとあポロッと来たなっていうのはありますね、遠い昔ですけどね。それでなんかさだまさしさんのことがなんかすごい好きになって、コンサート行こうと思ってすぐ、はいはい、で調べたらもうコンサートあるけどもう全部ソールドアウトチケット、はい、唯一あったのが12月24日に行われるディナーショー、チケット代もまあしっかりとしたディナーがついてるんですね、はい、何万もするんですけども、1時間ご飯食べて1時間さださんが出てきてコンサートやってくれる。で俺さださんにそのカカシって曲をやってほしいなと思って手紙書こうかなと思ったんですけど、いやでもこんな痛い客だよな、この曲やってくださいとかっていうのはと思って、まあいいや、カカシ聞きたいけど歌わないかもしれないけど、うん、行こうと思ってチケット買ってプライベートで行って、ホテル
でもう最初1時間ナイフとフォークでご飯食べて、で食べ終わった頃に紅茶とコーヒーどっちにしますかって来て、コーヒーで、でその時に佐田さんがパッと出てきて、それでは聴いてください、カカシで1曲目1曲目よ、すごい。でそれでやっぱその時また思い出して、またうるっときましたね。これを聴きたくて来たんですみたいな。で泣きたいで言うと、まあそういう感じかもしれないですけど、もうちょっと絞ると、例えば加納さんにとっての失恋ソングナンバーワン、あのね、あれかな、スマップさんのオレンジ、さよならといえば君のっていう、あの曲がやっぱ当時僕も10代後半20代前半ぐらいのドンピシャの曲で、あれ確かねカップリングだったんですよ。 CD のカップリングでもカップリングすげえ歌あんなと思って、そしたらなんかこう彼女と別れた、でその時の自分のやっぱ歌で、また木村拓哉さんのソロがあるんですよ、人混みの中でいつかまた偶然に出会えることがあるのなら、その日までの、このまでが曲演奏がピカッと止まる、その日までって木村拓哉さんのそのまでだけがドン残って、そっからサビガーってくるわけです。あれもなんかね、この気持ち、失恋した時のあの気持ちをこう励ましていただけるような、泣ける曲だけども勇気も与えてくれる曲でしたね。ライオンハートのカップリング曲、ライオンハートのカップリングか、はい、そう、ライオンハートもしっとりするし、カップリングもしっとりするしみたいな。はいはい。夏に聴きたい曲、ポンと思い浮かぶのはセンチメンタルバスですね。あ、36度の届けそうな日炎天下の下、レッツゴーレッツゲーム。36度だっけ、39度の、そうだ、もうさ、当時あの39度の届けそうな日炎天下の下、レッツゴーレッツゲームも、もうあの当時高校生だったかな、39度って、うんうん、どんな環境だよみたいな、今ゴリゴリやるからね。そうマジで40度超えとか普通にあるじゃん、うん、あの当時39度って本当にファンタジーの世界だからね、うん、確かにこれですね。39度のとろけ、そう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 、であのサビのせーので走り出す青い胸を弾ませて焼き付け君の私の思い、このね女性が歌ってるんだけどもすごく力強いというか、もうこれはやっぱ夏にぴったり。いやもうめちゃめちゃあるよ、パッと思いつくのはね。いやめちゃめちゃあるよ、うん、この前ミュージックジェネレーションってフジテレビの番組に出させていただいて、似たようなテーマで夏の終わりに聴きたい曲なんですかっていうのがあって、ってなってくるとゆずさんのセンチメンタルって曲があるんですけど、はぐれた心のかけらを拾い集めてみたいな、これがねまた僕の高校時代の青春ソングで、センチメンタルな夏が過ぎてゆくみたいな、あれもねまたいいんですよね。やっぱ当時やっぱゴリゴリに聴いてた時代の歌がやっぱこういう質問ではやっぱ出てくるかな。確かに確かに。悪のスタッフ、夏の終わり。夏の終わりってどう？夏の終わりは、あのね、はいはいはい、少年時代ね。はい、少年時代。いや、それも俺迷ったのよ。はい。で、俺も前もこの番組で言ったかもしれないけど、初めて、生まれて初めて見た映画が、少年時代っていう方があったんですよ。はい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 。で、これの最後、あの、戦時中の話で、はい、で東京の子が、疎開して田舎に行って、はい、その田舎でいじめとかあったりとかする中で、でもそこに友情も生まれたりして、その学校のガキ大将と仲良くなって、最後、その戦争も終わり、東京に戻るって時に汽車で、ポッポーって言いながらその汽車に乗る、それを追いかけるガキ大将、窓から手を振る少年、追いかけるガキ大将、夏が過ぎ、あれが本当にね、いい曲だね。あれ、映画は結構、だからそういう、いい話っていう感じだったけど、原作の漫画、藤子不二雄さんそうそうそう、結構エグいんですよね。エグいですよ。いじめとかも。そうなんですよ。いじめもエグいし、大人たちも、うん、
やっぱり今じゃ考えられないハラスメントがあったりだとか、うん、男女の関係もあったりだとか、藤子不二雄先生のその作品の中で確かにちょっと人間味があるというか、はい、そういう作品でしたね。チューチューレロレロチューレロって途中に歌があってさ、なんかそういう学校で流行ってるのかな、その歌が、はい、おい東京歌えよ、うん、なんで歌えよ東京、うん、そうそうそう、東京って言われてる、東京って言われてるのよ。そういえば余談ですけど、僕その少年時代の漫画、藤子先生のサインを書いてると思ってる。余談どころ、それで一本いけるよ。うーわ、ほんとだ。すげえ、マジで奇跡的にある。分厚それ愛蔵版ってやつですね。だから5冊分ぐらいが1冊になってる。え、なんでこれあるんですか。僕あの学生時代に映画館で働いてたんですよ。でそこで何冊かこの本置いてあって、先生が来てサインしてもらったんじゃなかったかな。最後記者のシーンもあるのかな。あるね、あるね。なるほどね、はい、夏があった。クリスマスは名曲多いな。でもやっぱ本当に別にあの媚び売ってるわけじゃなくて、やっぱでもその時期になるとチキンライスは聞きますね。あ、浜田さんのチキンライス、うん、今日はクリスマス、もうでもそこもいいんだけども、やっぱりこの松本さんが作詞してる、はい、赤坂プリンスを抑えとけ、スイートとまでは言わないが、七面鳥持ってこい、これが七面鳥かとか、もうなんかこう、なんていうのかな、下積み時代を忘れないこの歌詞はなんか、聞いててすごいグッときますね。まあもちろんめちゃくちゃ名曲も多いですけど、やっぱあれをそれは聞きますね。うん、悪のスタッフは僕、ジョン・レノンのあれめっちゃ好きです。ジョン・レノンのあれ、ネイズネスクリンスね。映画とかでも使えるからね、あれかっこいいよね、うん、なんかが、ワムとかね。あー、ワムね、ですよね、大曲で言った、ね、はい、山下達郎さんとか、そこを避けて言うならば、まあでも一応チキンライスかな、はい、そして、はい、最後に、はい、まあ、加納さんのテーマソング、加納英子、はい、なるほどね。マジで言うと、はい、さっきさだまさしさんっていうお話ちょっとさせていただきましたけど、さだまさしさんからで、命の理由っていう曲があって、はい、私が生まれてきたわけは父と母に出会うため、私が生まれてきたわけは友達みんなに出会うため、私が生まれてきたわけは愛しいあなたに出会うためっていう、この自分が生まれてきた理由を語る曲があるんですけど、それはやっぱこう聴いててやっぱグッとはきますね。何のために生まれてきたんだろうみたいな。真面目すぎます。いい、全然いい。全然いい。今すごい歌詞だなと思って。うん、そう、素敵な歌詞。そう、もっと言ったら芸人で言ったら、笑ってよ君のために、はい、笑ってよって言えば、ちょっとこれもやっぱ芸人のやっぱこう気持ちをなんかこうなんか言ってんなみたいな気持ちもあるし、やっぱさださんすげえなってやっぱ気はしますね。加納英子のテーマソングが命の理由ってすごいですね。ようこそイケメンパラダイスじゃないですね。ああ、全然違いますね。どんくらい愛愛愛 I want you、 あれめっちゃいい曲なんですよ、実はね。いい曲なんだけど、テーマソングって言われたと私。あとあのちょっとあのなんだろうな、人ごとに思えないのはやっぱりあのブルーハーツの栄光へ向かって走るは、やっぱちょっと自分の名前も入ってるっていうのもあって、はい、なんかこう、うん、意識しちゃいますよね。トレイントレイン、やっぱ栄光って入ってるとやっぱ意識します。栄光の架け橋もそうですし、はいはいはい、ちょっとやっぱこう、うん、あ、なるほどな、思いますね。いや、そういうテーマで言ったらもういろいろと思い出も蘇ってくるな。確かに。ぜひとも、じゃあ皆さんこれ第2弾やりましょうよ、はい、あのコメントでちょっとこんな時はっていう曲お題ください、はいはい、そこに対して曲で全部答えたいと思っております、はい、ぜひとも皆さんチャンネル登録、いいねボタン、そしてコメントよろしくお願いいたします。さよなら。
最後まで見てくれてありがとう、気持ち溢れてる、チャンネル登録いいねボタン押してくれたらなお感謝。